なんだここは。ごきげんよう、解放者さん。お前はライトさん、無事ですか？応答してください。どこにいるんですか？どうした、モニターの故障か？わかりません、座標値がめちゃくちゃで、ライトさんの居場所を探知できなくて。ホープ、応答しろ。無駄無駄、ホープには見えないし聞こえもしない。なぜってここはライトニングの内なる領域。私の内なる領域。そう、神様には見ることのできない不可視の世界、つまりあなたの心の中ね。心の中だと？ならば私の心に踏み込むお前は何者だ？私はルミナ、あなたがよく知るはずのもの。忠告に来てあげたのよ。ここなら何を話してもホープに監視されないし。ホープが私を監視している？本人自覚ないだろうけど、彼に知られたことは神様に筒抜けよ。だからどうした？知られて困る秘密なんてない。身も心も神様に捧げた忠実なしもべってわけ。そんなこと言って神様を裏切る気でしょうに。なぜ裏切る必要がある？はいはい、上出来、その調子。余計な感情は殺して神のしもべを演じなさいな。誰にも思惑を悟られないように、機械よりもクールにね。神様は人の心を見ることができないけれど、表情や小姉を見て内面を見透かすぐらい造作ないんだから。隠すような秘密はない。神はセラの復活を約束した。ならば私は神に従って解放者の使命を果たすだけだ。あなたはどこにいるの？かわいそうな人。ここはあなたの心の中なのに、自分の心の中でさえ本当の気持ちを出せないなんて。変わらないね、変われないね。お前は何者だ？神様の手のひらからこぼれ落ちたもの、それが私たちよ。お姉ちゃん。待て！なぜ、セラが。ルミナに接触した。ルミナってなぜここに？どういうことです？どこで会ったんです？お前には見えていなかったのか？ええ、モニターには何の反応も。あの、夢でも見ていたってことではないですよね？夢か、そうとも言えるな。転送完了します。妙な記号が書かれているのを見かけました。数字だと思います。お、これか。本当だ。4。これでいいんだね。この数字、4つの数の1つか。儀式に潜入するための暗号の一部ですね。残り3個の数字を突き止めて暗号を完成させましょう。ライトさん、変です。誰かがいると思ったんですが。闇の狩人かもしれないな。挨拶のつもりで姿を見せたか。なんか見たことあるやつでしたね。白いローブを着た物騒な連中がいるだろう。
女神エトロを熱狂的に報じてる連中だよ。あいつらが朝その先の壁に何か細工してたんだ。そしたらどうなって光る数字が浮き出てきやがったんだ。なんかの合図とか秘密の暗号だと思うんだが、ここんとこ毎晩女が殺されてるだろ。やっぱしあれと関係あるんじゃねえかな。すっげえ渋い声あったね、これだね。もうこれでいいのかな。メインクエスト更新、これでいいのか。さっきは話聞いて文字が出るだったけど、この数字はあと2。ご存知かな、南駅の公衆電話の近くに不思議な数字が書かれた壁があると噂になっておる。いや、初耳だ。そうかい。南駅の公衆電話のあたりじゃ。関心があるならば行ってみると良いぞ。夜までに暗号を突き止めて儀式に乗り込むぞ。間に合わなければまた犠牲者が出る。これだな。8438。3つ目の数字か。残る1つの数が分かれば暗号は完成だな。急ぎましょう。儀式が始まる夜更けまでに最後の1つを見つけないと。どうしましたか。誰かに見られていた。この気配覚えがある。ノエル君でしたね知ってる顔だったね。相変わらずイケメンだったの。なぜここに。手伝ってあげる。その方が面白いもの見れそうだし、女神の信徒を調べてるならこれは押さえておかなくちゃ。信徒さんたちの宝物、予言の書。この機械には未来が記録されてるの。そう、予言の書に映ったことは必ず実現する。えい。予言の書の内容は絶対に実現する。これが私を殺す狩人。そう信じてる連中がこんな映像を見ちゃったらどう考えると思う？想像つくでしょ、解放者。ああ、終末の日に解放者が現れ世界を滅ぼそうとする。しかし一人の英雄が邪悪な解放者を倒す。うん、横島なる解放者を闇の狩人が殺すだろう。あいつが私を殺すというのか。そういうこと。でもいつまで待っても狩人が出てこないから、解放者つまりあなたに似た人を殺し始めたわけ。狩人が出てこない。闇の狩人は、ノエルは姿を隠しているのか。そういうことは本人に聞いたら。ノエル・クライス、お前が闇の狩人か。そう呼ぶ奴もいる。予言に従って私と戦うつもりか。予言は従うものじゃない。嫌でも現実になるものだ。あんたが本当に解放者でこの世を壊すって言うなら、俺に殺されるしかないんだよ。世界を壊す気はないが、私が神の命を受けたのは事実だ。私は人々の魂を導く解放者としてここにいる。予言は真実か。分かった。
予言された戦いの時はまだ先だ。時が満ちたら決着をつけよう。あくまで信じるのだな。あの映像は真実の未来だと。今まで半分疑っていた。500年前に消えたあんたが今さら現れるかよってな。だけどあんたは帰ってきた。もう信じるしかない。俺はあんたを殺す。みんなカオスに導かれてるんだね。スノーもノエルも多分バニラも、あと誰が敵になるんだろう。そしたらサッツさんはないか。どうなるんだろうな。4380の数が揃ったら女神の神との儀式に乗り込むぞ。